疲れ様なのだ。今は疲れた体も心も癒す時間なのだ。この動画では名言をささやいていくのだ。みんなリラックスして聞いてほしいのだ。それでは早速始めるのだ。人生は自転車のようなものだ。倒れないようにするには走り続けなければならない。バイ・アルベルト・アインシュタイン。幸福は他人との比較ではなく、自分の心の中にある。バイ・トルストイ。あなたの時間は限られている。だから他人の人生を生きることで無駄にしてはいけない。バイ・スティーブ・ジョブズ。本当の幸福とは、ありのままの自分を受け入れることにある。バイ・セネカ。人生の意味は見つけるものではなく、作り出すものである。バイ・ジョセフ・キャンベル。人生は困難であっても美しい。バイ・ヒョードル・ドストエフスキー。多くを持つことではなく、少しで満足することが幸福につながる。バイ・プラトン。過去を悔やまず、未来を恐れず、今を生きる。バイ・ブッダ。幸福は目的ではなく、副産物である。バイ・エレノア・ルーズベルト。人生において最も重要なことは問い続けることである。バイ・アルベルト・アインシュタイン。幸せとはしてもらうことではなく、自分が誰かのために何かをすることだ。バイ・マザー・テレサ。
は習慣の集積である。だから良い習慣が幸福を作る。バイ、アリストテレス。幸福な人生とは、自分の価値観に忠実に生きることである。バイ、カール、ブジャーズ。今日が人生最後の日だと思って生きると、毎日は特別になる。バイ、スティーブ・ジョブズ。身を愛し、人に愛されることが人生最大の幸福である。バイ、ヘレン・ケラー。幸福とは、望むものを持つことではなく、持っているものに満足することだ。バイ、エプクテトス。人生における最大の報酬は、与えることにある。バイ、ウィンストン・チャーチル。本当の豊かさは、心が満たされていることである。バイ、ラルフ・ワルド・エマーソン。人生は短い。だから怒る時間を減らして、笑う時間を増やそう。バイ、オスカー・ワイルド。幸せとは、準備
今日の苦しみも明日の幸福を作る材料である。パイパウロ・コエーリョ。人生は 80% が主性であり、20% が出来事である。パイ・チャールズ・ソインドル。幸福は自分の内にあり、他人の手にはない。パイ・デール・カーネギー。幸せな人は過去を感謝し、現在を楽しみ、未来に希望を持つ。パイ・アルフレッド・アドラー。人生はゲームだ。楽しんだもの勝ちだ。パイ・アルベール・カニュー。満足は自然から得られ、不満は欲望から生まれる。パイ・エプクロス。人生に完璧な時などない。あるのは今だけだ。パイ・ジョージ・クルーニー。幸せは何かを所有することではなく、誰かと共有することで生まれる。パイ・レフ・トルストイ。人生とは探し続けることではなく、作り続けることだ。パイ・ジョージ・バーナード・ショー。人間にとって最大の幸福は自分を必要とされることだ。パイ・ダライ・ラマ14世。自分が誰かを助けたことで人生は輝く。パイ・アンネ・フランク。人生は試練の連続だが、それが人を強くする。
で失敗しない唯一の方法は何もしないことだ。アイチムロン。幸福とは自分のしていることを愛することだ。愛ゴータマブッダ。他人の期待に応えるために生きてはいけない。愛バーナード・ショー。毎日を人生最後の日だと思って生きれば後悔のない人生になる。愛スティーブ・ジョブズ。感謝の心があればどんな困難も乗り越えられる。愛オプラ・ウィンフリー。人生はどれだけ心を込めて生きたかで決まる。愛ヘンリー・デイビッド・ソロー。幸福は旅であって目的地ではない。愛ロイ・エム・グッドマン。自分に正直であることが幸福の第一歩である。愛カール・ユング。人生は出会いの連続でありそこに幸せがある。愛村上春樹。未来を変えるには今この瞬間の選択を変えるしかない。バイ・アンソニー・ロビンズ。大切なのは人生の長さではなく深さである。バイ・ラルフ・ワルド・エマーソン。人は幸福になるために生きるのではなく生きることが幸福そのものである。バイ
ことが人生で最も価値ある行動だ。愛、ルイザ、メイ、オルコット。毎日が小さな奇跡の連続である。愛、アルベルト・シュバイツァー。何を持っているかではなく、何を感じるかが人生を決める。愛、チーム、ローン。過去に生きるな。未来に夢を見るな。今を生きよう。愛、ブッダ。人は自分の考えた通りの人間になる。愛、マハトマ・ガンディ。幸せとは探し回るものではなく、気づくものである。愛、ソロー。偉大な人生とは、他人に良い影響を与えた人生である。愛、ウィリアム・ジェームズ。あなたが世界を変えられる唯一の瞬間は今である。愛、エッグアルト・トール。愛されることよりも愛することの方が幸福をもたらす。愛、アリストテレス。一番暗い夜にこそ星は最も輝く。愛、チャールズ・レイ・ビアード。人生とは問題を解決し続ける冒険である。
心の平穏がなければどんな贅沢も意味を持たないバイエプクテトス。あなたが持つすべての不幸は幸福と同じくらい大切である。バイカール・グスタフ・ユング。微笑みは人生を美しくする最も安上がりな方法だ。バイ・トム・ウィルソン。どんな状況でも感謝できることが最も幸せになれる。バイメロディー・ビーティー。小さな親切が人生を豊かにする。バイエイソップ。今日はこのくらいにしておくのだ。みんな夢の中へ行けた方なはまだ高評価チャンネル登録していない人はしてくれると